メディアを再生するトゥール川を越えるモンゴル語。トゥール川は、モンゴル国の中部から北部にかけて流れる川である。資料によっては、トーラ川とも言う。中国語では、土へしゃげ川。長さは 704km、流域面積は49,840平方キロメートル。流域、トゥールモンゴル語、とはモンゴル語で歩き渡ることを意味する。 トール川はしばしば破綻トゥールとも呼ばれる。トール川は随所の列伝第49、北敵伝の鉄録の部分には、ドクラク川の名で登場し、牧骨部、ドーラ部、イブ、抜けやコベ、フクラ部などの部族がいたとされる。現状筆では、ケレート部の超トーリルが本拠とする黒い森が、トーラ川沿いにあったと書かれ、チンギスハンはたびたびこの地を訪れ、後には征服している。 ウランバートル市街を流れる、トール川。財産の丘より眺める、トール川は、ヘンティ山脈にあるゴルヒテレルジ国立公園に、発する。ヘンティ県から、西のトゥブ県へ流れ、首都ウランバートルとフスタインヌル国立公園を通り、北に向きを変えセレンゲ県、ボルガン県を経てオルホン川に注ぐ。オルホン川は、セレンゲ川に合流して、バイカル湖に注ぎ、さらに、 エニセイ川となって北極海に流れている。ウランバートル市街はトール川の過酷の北岸に広がっている。11月半ばから4月半ばまでは凍結している。草原を蛇行する川沿いの氾濫源には柳の木々が育ち、川の中には絶滅が危惧される蝶ザメ類の魚などが住む。トール川は大都市、ウランバートルや川沿いの集落が出す生活排水の他、 トゥブ県のザーマル地区などで開発される金鉱から出る重金属の排水などで汚染されている。ありがとうございます。